クワクしております使用していきたいなと思います。皆さんこんにちは、ユンです。今日はですね、前回の動画で初のワンポールテントを設営してたと思うんですけど、今回はゴーグランピングのワンポールテントの設営と、このテント一体どういうテントなのっていうところをいい点悪い点含めてレビューしていきたいと思います。ユンキャンプ、はい、簡単に中身の紹介なんですけど、まずこちらがインナーシートでフライシート、それからガイロープが全部で4つ入ってます。こちらのペグの方は全部で12本入ってます。で、こちらのポールが1本と、テントを最後くるくるってまとめて止める用のバンドが1本ついてます。で、このペグとガイロープが結構綺麗な赤色なんですけど、可愛いですよね。結構目立つ色なので、なくしたりとかそういう心配がなさそうだなって私は思いました。ワンポールなだけあって結構中身がシンプルです。では早速設営していきたいと思います。まず最初は、インナーシートを広げます。で、先にちょっとお伝えしておくんですけど、収納袋の内側に説明書が縫い付けられてるんですけど、図2番を見てほしいんですけど、両開きになる方が前になってて、片開きになる方が、後ろになってるんですけど、他の YouTuber さんとか見てるとみんなこっちをね前にして設営してるんですよ。正直これは何が正解なのかちょっと分かんないんですけど、でも私もちょっと前回使った感じでいくと、片開きの方を前にして設営した方が正しいのかなってちょっと思ったので、今回も片開きの方を前にして設営していきたいと思います。インナーシートを広げます。そしたら、四隅ですね、全部ペグダウンしていきます。皆さんは分かってると思うんですが、この時結構ねきつくペグダウンしてしまうと後々大変なことになるのでゆるくねペグダウンする程度で大丈夫です。私は前回それで痛い目見たので先に伝えておきます四隅にペグダウンできたらフライシートをかぶせていきます。フライシートなんですけど、広げるときにこれがついてる方が、内側になるようにフライシートを広げてください。この上に、ポールが乗るようになるので、これが内側に来るように広げてください。そしたらフライシートをかぶせていきます。こんな感じでフライシートを広げました。先ほどお伝えした通り、こう片側開きになる方を前に私は設置しました。風が少しあるので先に止めちゃったんですけど、後ろの2箇所だけをさっき止めたインナーシートのペグに引っ掛けます。こういう感じでベルトみたいになってて、後からこうギューッときつくできるようになってるので、ここをねペグに引っ掛けます。これをここと後ろの2箇所だけ先にやります。ここまでできたら次は中のインナーシートを設置していきます。インナーシートは吊り下げ式なんですけど、フライシートのてっぺんにこういう輪っかがついてるので、ここにこれです、フライシートのてっぺんにフックがついてるので、これをここに引っ掛けます。そしたら今度は、ポールを立てます。ポールを自立させたら、さっき引っ掛けたベルトをギュッと締めていきます。あ、待って、危ない危ない、風がよし、ちょっと急いで他のところもペグ打っちゃいますね。
はい、ということでゴーグランピングのワンポールテント設営できました。イエーイ。前回マジで手こずったんですけど、今回はちゃんと YouTube の方で設営動画を何回も見て勉強してきましたはい、どうでしょうか。ちょっと後ろの方までぐるっとこんな感じになっております。本当はですね、こっち側もガバッと開くような形にできます。ちょっと今日は風があるので片側だけ開いてみました。めちゃくちゃいい。できたできた。前回のデイキャンプの時には1時間ぐらいやってたんですけど、今日は10分15分ぐらいでできたんじゃないかな。結構早く設営できました。で、ここは別売りでキャノピーポールとか持っていれば、ここをねキャノピー立てて日陰みたいにすることもできるので、それはそれでね、また違ったキャンプスタイルが楽しめそうだなって思いました。ちょっと今日はキャノピーポール持ってきてなかったのでできないんですけど、違う動画でキャノピーを使ったバージョンも撮影したいと思うので、キャノピー使ってるってぜひその時はコメントください中の紹介をしたいと思います。こちらが入り口でございます。よいしょ。入り口もねこんな感じで留めておくことできますね。インナーテントはフルメッシュになっております。なのでだいぶ風通りもいいですね。でですね、左奥のここと右手前のところにもちっちゃいポケットがついてます。携帯とか充電器とかそういった小さいものは全然入れられる大きさのポケットがついてます。上に1個だけランタンフックがついてるので、ちょっとこの中でね一つランタンを吊るすこともできます。実際に寝転んでみました。画像にもある通り、本当にソロ用には十分な広さだなと思いました。他の方の YouTube ではコットが一つすっぽり入っていたので、そのぐらいの余裕もあります。でですね、中を見てもらうと結構ですね、縫製が比較的綺麗だなと感じましたが、どうでしょうか。割と綺麗な縫製だなと私は感じました。ちょっとね使ってて思ったんですけど、よいしょ。なんとなくわかりますかね。ジッパーが開け閉めしやすいなっていうのも感じました。これは結構ありがたいですよね。こうスムーズに開け閉めできるのはとっても嬉しいなって思いました。ジッパーのところも縫製も割としっかりめな感じがします。今のところいい部分をばっかりちょっと紹介はしてるんですけど、マイナスポイントというか不安なポイントをいくつか挙げたいと思います。まずですね、テントの生地、今私が触ってるのを見てもらえばわかるかなと思うんですけど、だいぶ生地が薄めです。で、あとスカートとかもついてないので、夏から秋ぐらいの仕様が一番最適なのかなって私は感じました。あとはこちらのポールなんですけど、こちらのポールがアルミポールなので強度が少し心配だなって感じるところはあります。風が強い時とかの強度はそんなに期待しない方がいいのかなとは感じました。伝わりづらいかもしれないんですけど、ここ前の方をね前室を全部閉めたとしても割と広くって横幅が結構あるので、締め切ってても中で全然椅子座りながらご飯を食べれるぐらいのスペースは1人だったら全然あります。こちらのテントは素材がポリエステルなので火に弱いですね。なので私は特に焚き火をする時とかはテントに気をつけてやらなきゃいけないなってちょっと思いました。すぐ穴開きそうなんで焚き火は気をつけて使用していきたいなと思います。こんなに設営が簡単で何よりも軽いっていうところが私はすごくいいなって思いました。極力荷物を減らしてキャンプしたい時とかにはすごくもってこいな
テントだなと思いました。設営もね、今私が持っているコールマンのツーリングドーム ST よりもはるかに簡単だなと感じました。まだね、若干私はワンポールテントに慣れてない部分があるのでそんなに早く設営できないんですけど、でも慣れてきたら ST よりも早く設営できて、より快適なキャンプを楽しめそうだなとちょっとワクワクしております。ポリエステル繊維を使用したブランドということで、人と自然に優しいエコワンポールテントと呼ばれています。収納袋に入った状態だと約2キロという軽さ。耐久性はともかく、ポールはアルミ素材だからこそここまで軽量にできているんだなと感じました。それではですね、撤収方法をご紹介したいと思います。こちらのね、ゴーグランピングのワンポールテント、なんとインナーの方から撤収することができちゃうんです。やり方は、引っ掛けた方を持ったままインナーシートの紐をよいしょ貼ります。フライシートの方はもう一度かけ直して、そうするとフライシートが取れます。前回もそうでしたが、なかなか袋に入らなくて大変でした。入った。できた。イエーイ。私が持ってこのぐらいのサイズ感という、めちゃくちゃ軽いです。正直欠点もなかったかなって私は感じます。いいところをちっちゃいなりに頑張って詰め込んでくれたようなワンポールテントだなと思いました。今日はですね、最近仲間入りしたゴーグランピングのワンポールテントを設営させていただきました。実はですね、こちらのゴーグランピングのワンポールテントはキャンプ仲間のお友達からいただくことができまして、ワンポールテント今まで使ったことなかったんですけど、こんなに便利で軽くていいとこばっかりのテントってあるんだなって結構感動しました。ただね、今日はこんな感じの動画になっちゃうんですけど、最後までご視聴いただきありがとうございました。またね、次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。